まあ、この3年やってきたこのスーパーバンドのメンバーたち の、 その力量、そして音楽への愛というか、そしてまた皆が一緒に音楽を楽しんでいるというなんか熟成感がもう初日からあったので、何が起こっても何も怖くないバンドなので、まあ時折メンバーがこうちょいとしたミスを犯そうとも、それすらなんか新しい音楽に聞こえてくる、だからその次元にやっと3年目にして来れたんで、去年とはまるっきり音そのものの厚みだったりうねりだったりもさることながら、お互いの信用の度合いが、その深度の深さがもうここまで来たら、この人、今日のこの人は一体何を弾くんだろうっていうところからスタートっていうのが 毎日なので、同じセットリストでずっと貫いてきたんだけど、全曲毎日新曲みたいな感じなんですよね。でそれはもう初日からそれが起こっていたから、これを45回今までやってきたっていう感じで、その総まとめが今日だから、だから今日ちゃんとしろとは誰も僕もはみんなにも言うつもりもないし、いつもと同じようにステージ上のあの2時間半が一番ワクワクする時間になってほしいと思ってる。偉大なミュージシャンたちがよくいろんなインタビューで言っている、その毎日の自分の精神状態、気持ちだったり、あるいはお客さんとのなんかこうやり取りの中で音楽っていうのはいつも変わっていくっていうのを、僕はなんとなくこう想像しながら素敵なんだろうなと思ってたんだけど、実はそんなにそこに足を踏み込んでいなかったっていう気が今やしていて、今年のツアーはもう 100% そこだけにフォーカスをしたから、もちろんみんなも一緒に成長できてるけど、こう言っちゃなんだけど、自分が一番変わった気がします。もともとやっぱりこのメンバーの構成というか、このキャスティングになったのは、いろんなハプニングも含めてのこう奇跡が重なり合って、僕を含めてこの10人が集うことができたんですけど、まあ音楽でいうところの多国籍軍みたいなやつなんで、うまくいく可能性と同じぐらい、崩壊する危険性も持っているやっぱりメンバーだったわけで、じゃあそこに俺は何ができるんだろうっていうのを、いろんな音楽のアプローチを使って一個の楽曲にエネルギーを入れてくれたことによって、曲が毎日生まれ変われるっていう、曲が毎日生まれ変わっていいんだっていう発想すら、まあ、10年前の僕は全く持ってなかったので、それは大きい何か自分では楽しみが増えたっていうか、その分気も楽になったし。OK、 じゃあそれだ、ここで4月スーパーバンドメンバー紹介したいと思います。まずはこの方、ワンドラッグス屋敷豪太、60歳。オンベース渡辺ひとし、62歳。オンパーカッション田中道明、63歳。Thank you.
年の春は去年と今年の春やってきたオーケストラコンサートツアーの、まあ、あの期間を柏木ひろきと西村由紀恵の3人の、まあ、NH&K トリオというのを中心に、まあ、そこにストリングスのメンバーを入れて、まあ、僕が考える、うん、誰も見たこともない室内楽の音楽の楽しみ方を提案してみたい。でこれは、まあ、僕は随分と前から構想していたことでもあるんですが、まあ木は熟したりとでも申しますか、こっからスタートしたらオーケストラコンサートツアーと同じようにまた一つのコンテンツとして僕の中のものが作り上げられるんじゃないのかなと。でそこに向かって今突っ走っているっていうのが今の僕の脳みその中です。千秋楽行ってみましょう。お来ましたね、来ましたね、最後ました。楽しく遊びましょう。カリーシャビロカリー、よろしくお願いします。でもう一つはもう来年のいわゆるこの秋の9月から年末までのツアーというのも今日一緒に演奏するメンバー、このメンバーで次一体新しい何を生み出せるのかっていうのを考え始めています。とにかくこの奇跡のバンドを誰かが死ぬまでは続ける。誰かが死ぬまではっていうところがポイントで、まあみんな元気なんで、まあ、10年20年先までは頑張れるでしょうけど、そんな意気込みでなんか新しい関係性をまた組み立てることもできるんじゃないのかなっていう予感があるので、それはまあ皆あってのことだから、全てのスタッフを含めてこの博士チームっていうこのツアースタッフ全てですけれども、まあ、自信を持っているからもう一歩先に、もう二歩先に、もう三歩先にっていうのを考えて引っ張っていき、なんか来年はまた、まあ、お会いできたら、へえ、あの時そんなことを考えてたんですかって笑っていただきたいです。できたのが何よりでしたよ。また来年もよろしくお願いします。